いよいよ最終ローテーションに入ります。日本、韓国、中国。日本は段違い平行棒石崎からです。5人が演技を行って、得点の良かった4人の合計得点がチーム得点になります。そのトップバッターの石坂、段違い平行棒。今日3種目素晴らしい演技でここまで来てますので、最後まで期待したいですね。日本にとって銀メダルがかかります。現在中国が大きくリード、そして韓国もリードしている日本。ここから棒上への倒立、見事に決まってます。気になるのは北朝鮮です。北朝鮮を上回るには1人平均 8.8 以上の得点が必要。最後はムーサンソで降りてきた。ちょっと2人ですね。日本のトップバッターの石坂真奈美、最後はムーンサルトで降りてきました。出来全体としては、そうですね、大きな減点はありませんが、ところどころ、体の緩み、あと足の開き、その辺の小さな減点が、どのくらいなされるか、この辺がポイントだと思います。この D 難度の離れ技は見事です。最終種目に入っています。中国が現在大きくリードして8連覇にもう一歩一歩近づいてきています。日本にとっては3大会連続の2位確保することができるか。得点出ました。8.750、8.750 という得点です。